日本人みたいなメッセージを送ってきたいと思いました。はい、次に行きましょう。一時的にこの選挙は富裕層と貧困層の戦いになってしまった。レニンのサポーターたちは自分たちは賢くて、礼儀正しくて、道徳的に正しいし、何々知っていると考えている。この選挙の期間中に間違った情報が多かったのは事実なんだけども、これらのフェイクニュースを信じた軍人たちをバカって呼んだのが良くなかった。プロパガンダを信じるだけでバカ呼ばれされるのは、このね、ボンボンマルコスの陣営の戦略っていうのは、SNS 上で父親であるドクターとマルコスさんの政治について、悪いことばっかりじゃなかった。どっちかっていうと良かったんだっていう、そういうニュースを散々流している。これについて彼はプロパガンダだって言ってるんですけども、プロパガンダを信じただけでバカ呼ばわりされるなんてかわいそうだ。それはその人たちを説得するのにいい方法じゃない。そんなことするから彼らは納得するんじゃなくて、より強く団結して自分の、支持者、マルコスのことを支持したんだと。こんなメッセージもありました。結構ね、分析が深いと思いますね。それから最後に1個だけ、私はイスコモレに投票したんだというね、女性からのメッセージが来ています。イスコモレさんは女性に対して、女性はなんとかなんとかって、女性に対してなんか差別的発言をして、すごく激しく失速したんですよね。イスコモレの現場にあるね、女性からのメッセージが何のでか知らんけど、なぜか3番手つけてたら、何にもせず、3票やで、1000万票、1400万票。マリーパークが多分300万票とか400万票とか、結構3番手で勢いのある候補に投票して、そういう投票の仕方をしている人たちもどうやらいるようだということになります。それからパターンで、独裁者とフェルディナンド・マルコスのことは知ってるけれども、それが、そのね、独裁者で悪い人がっていうことだけが事実ではない。いろんなことがあって、どっちかっていうと、いいことの方が、その違い、プラスの面が多かったんだ。それでマルコスが、チームですね、チームの元大統領チームは悪いことにかけるなかった。どっちかっていうと、いい人が、どっちの方の面が多かったんだよ。今の世の中の新聞のっていうのは関わっているというようなソーシャルメディアでもね、ストーリーを見たものだって考えを改めて、この辺がものすごく実は多いように、ソーシャルメディアでマーシャル・ベイ、最前の時代っていうのは悪いことばっかりじゃなくて、弾薬行為が大胆なあれは与える気にするっていうよりは、与える気にするっていうふうな主張というのは、人間の考えの気にするのは、皆さん、本当に広い範囲とか、明らかに、このパターンについてすごく多いというように見えます。それからパターンはさ、このフェルディナンド・マルコスの地位が高そうで、その時代に、高級実感がある。1970年代、100年代のマルコスの時代ですから、40年から50年当時もし10歳だとしたら、僕って同年代かちょっとで50代、60代っていうのは、最前年の時代に来る。あの時代に育った人たちの中で、特にあの時代っていうのが良かった。そういうね、記憶を持ってる人たちが実際に多いみたいなんですね。特に地方在住者が多いみたいです。それからパターンのね、パターンさんもあの時代良かったっていう記憶を持ってる人たちの話を、ね、お父さんとかお母さんとかおじさんおばさん、じいちゃんおばあちゃんから聞いて育った若い人たちっていうのがいるみたいです。このね、パターン1、2、3、4、4つのパターンの人たちがマルコスに投票してるんじゃないかなっていうことがニュースになっています。で、逆に、レミー・ロブレの表明したのは誰だったのか。これね、メッセージの数が見えたと思うんですけど、今、僕のそういう範囲だと、レミー・ロブレの候補に投票した人の送られてきた、ね、メッセージの内容から明らかにこの人を聞いてるのは、素敵な人、それから他の人たちの人が明らかにレミー・ロブレを支持して投票してるのは、まあ、これは間違いない。まあ、大体これが明らかになったと思うんですけども、レミー・ロブレっていうのは、エリートの支持された代表候補だったんですね。結局のところ、まあ、どの国でもそうですね、フィリピンにも同じように、エリートっていうのは数が少ない。結果的に勝利できなかった。ボンボンマルコスが、こういう形だっていうことになると思うんですけども、
まあ、それだけじゃなくて、もうちょっとボンボンマルクスの勝因について整理してみようと思います。レニー・ロブ自身への政策と戦略っていうのを簡単にこう説明しますと、彼女が言ってるのは産業を育成します。中小企業に支援を行います。汚職とか店舗整理を通報します。取りします。要するに、僕らがよく知ってるね、普通の近代化です。常識的なことです。ヤクルトの金額が普通の国に決まってきまするんですよね。実は連立で話しているのは、現職の副大統領なんですけども、実に大統領大統領ああいう南方で非常者で、実に大統領非常にパワフルな大統領ですけども、まあ、こうやってるっていうのはアテントですよね。麻薬新事件として幻にしてしまう大統領。あれは法治国家としては許せないことですね。絶対にやったらいけない。そうやって言って、大統領を攻撃するのが実は連立です。よく言われるのは発展途上国では開発独占なんてすごい力が必要だなんて言われますけども、まあでも、フィリピン見てみると、そろそろレニー・ロブレさんみたいなね、常識的な人、フィリピンの近代化を目指す人がそろそろリーダーになってほしいと思っている、まあ、いうことがいるわけですね。冷静に見てみると、産業の育成、中小企業の支援ですから、貧困層を救うっていうのがレニーさんの基本政策。貧困層の私は味方ですって散々言ってるんですけども、これがね、なんと皮肉なところに、いわゆるエリート層から圧倒的な支持を受けたんですね。で、結果的になんとエリートのための候補だっていうイメージがついちゃったんです。これがね、レニー・ロベルさんの政策っていうか、レニー・ロベルさんのハーニングだと僕は思います。産業の成中小企業の支援っていうのは、日本のイメージで言うと、まあ、なんか、そんな貧しい人に対する支援というイメージないか産業の支援、中小企業の支援っていうのは、要はアイスアイスとレベルのことを言ってるんですよね。TikTok もめちゃめちゃ駆使しようかなっていう。雑貨のことを言ってるんですよ。だからつまり3ゲームがめっちゃうまかったんじゃないですか。戦略、マーケティングコンサルタントがうまく仕組んだんですね。そうですね。反感を買ってしまったようなだから不思議な形に。候補者答弁とか一回も出てないよね。あ、そうです。一回も出てない。だからディスカッションしてない。他の候補。っていう言い方はいい。すごいよね。まさにメディア戦略。みたいなことは、やっぱり、イメージですから。レニー・ロブレさん、常識的で正しい行動をとっているのかもしれないんですけど、人情としてうまく人を接するのかなっていうような印象があります。それから次に、ボンボンマーケット態度のね、政策と戦略について整理してみると、政策っていうのはね、ボンボンマーケットさんとないんですよ、実は。政策っていうのはないから、スローガンっていうのを打ち出してて、これ団結しよう。ひたすらね、フィリピン一つにしようっていうことを言ってます。本当それしか言ってません。こういう政策を打ち出してないんですよ。ここがね、戦略の戦略だったと思う。難しいことを言ってないんですよ。難しいことを言ってないから、あんまり難しいことを考えたくない人が、すごい盛り上がるんですよね。難しいことを言うと、盛り上がりづらい。すごい。やっぱり、マルコ管理っていうのは、メディアの変更報道の一個だけ言うと、ここをバックアップするのが、インフルエンサー。変更報道の実は、なぜならば、わかりやすい。大衆に受ける戦略。ここまでひどいこんないいこと今のフィリピンの成熟度。やっぱ日本でもそうかもしれんけど、まあ、こういう傾向でこうガーって進んでるんですよね。教育されてない人が多いき、本当に自分で考えるというのは厳しいかもしれないね。シンプルな方が楽やろうから。まあね、じゃないですか、やっぱり。マルコスの僕はメディアに聖書だって言ってるぐらい、その人が大統領になるんだったら、もうメディアはダメだ。SNS を活用。これは面白かったですよね。レニーさんの方が知的に見えるんだけど、実は戦略として頭が良かった。優れていたのは、やっぱり、現代的な人に進んでいる非常にうまくいって、で、その結果する方法をどうやっていくか。相手はダメな人だ。そういうふうに言って、そういうことしないで、同情をさせたんですよね。そのように難しいことを言わなかっ
難しいこと言わないから、おいやって言って、これ盛り上がりやすいんですよ。難しいこと言わない。政治は祭り事じゃないですか。まさに祭りなんですよ。フェスなんですよ。これ現場に行くとよくわかるんですけど、フィリピンの選挙ってもうフェスなんですよ。ものすごく盛り上がるイベントなんですよ。僕ね、中で見たことないんですけども、その選挙の総 YouTuber がいくらかの人で、本当にやばいです。あやらトライアングルもう有名な歌手とか連れてきて、もう本当にやばいです。もう人がわーっと、なんか、うわーってやるから。同じボンボンマルコスの、中心部。お疲れ様です。すごいです。フェス。やばい。これやばいでしょ。その近くをね、これ行列なしでピンクを小さいとした人たちが歩いてる。まあ、レニーさんのイメージカラーのピンクなんですよ。幕張中のピンクでした。朝から夜中のこれだからピンクでした。レニーさんの1400万の秒取った人やけど、だからボンボンマルコス。もっとすごいです。そんな人が数百メートルなんですけど、朝からこれはなんだ、これなんだっていうのを運動会から見た。棒がうわーって、それを棒にすごいよ。フィリピンの選挙っていうのは、祭りだ、フェスだっていう、そういうところをうまく言って、分かりやすいメッセージを発信したのひたすら、ボンボンマルコさん。で、しかもね、このね、SNS でフェイクニュースを流したんだっていうメッセージを送ってきたんですけど、フェイクニュースってもうレベルがないんですよ。すごい大勢のフォロワーがいる人間たちが、前回の選挙の調査、6年前から時間をたっぷり使って地道にやってくる。もうこうなると、フェイクニュースじゃないんですよね。そういうレベルじゃなくて、カルチャーとして定着してるんですね。そのレベルで定着してる主張なんですね。ボンボン側の。あの時代は悪くなかった。じゃあ、フェイクニュースのレミ側は言ってますけども、カルチャーとして定着してる。しかもね、その基準するその主張っていうのは、まるっきり大嘘じゃないんです。マルコスのいい面を強調して、悪い面にあんまりストッと当てないようにすると、微妙なこの傾き方をしてるだけっていう思考があるんです。とってもないですよ。レミ議員の主張っていうのは、マルコスがやはり間違ってる。反転自体をもたらすなんて、そんなバカなんですよね。あなた方が間違ってる。彼は独裁者にそうそう、それは事実なの。あなた分かってるよ。みんな分かってるはずじゃない。おかしいよね、そんなの。っていうのが、レミ側の持ってき方じゃないですか。そういうことだったんです。ちょっとこの TikTok 用の動画と。もう、本当ね、事実の主張って十分じゃないですよ。強いカルチャーに対抗するのは、高い事実では十分じゃないっていうのは、本当にそう。人のこの意志の強いプレッシャーチームに、事実で対抗するっていうのは難しいんですよ。高な事実なんですよね。事実は事実で、事実であれば圧倒的に勝てるっていうような、何でもそんな気がするんです。事実を主張しても事実なんだから勝つだけ。いうようなイメージ、僕もありますけども、僕が実際にね、今見たのは、この選挙で見たのは、事実は事実だけども、そんなにそれは強い力を持ってるわけじゃない。強いカルチャーには対抗できないんだっていうことを僕は見ました。見た気がします。本音が勝ったのはなぜかっていうのを、カルチャーの本格的になると、OEA 戦略とか言うんですけど、僕はね、先に友達と話すと、どんどんなってたと OEA 戦略って言うんです。おやーひたすらやったっていうね。難しいこと言わずに、みんな、おうぜ祭りだってやったっていうね、この単純さ、非常に受けた。
民衆を扇動する方法として正しかった。で、しかもね、政策討論会にボンボン・マルコスが一切出席してないんですよ。まあ、アメリカとか最近は日本でもあるじゃないですか。政策討論会、候補者の政治討論会っていうのがあって、テレビにあるんですけど、そこにね、一回も出てないんですよ、ボンボン・マルコスさん。一回も出てないっていうのは、要は、とってもこれ僕はうまかった。めんどくさい議論に巻き込まれない。めんどくさい主張をせずに、ひたすら単純に、おいえって言い切ったっていう。これはとても優れた戦略だったと思います。おいえ戦略です。それからもちろん、SNS すごいでしょ。SNS の徹底した利用。これもう SNS でフェイクニュースを流してる。そのレベルじゃない。もうカルチャーとして浸透するくらいに地道にやっていこうと。そういうことだ。これは本当に大成功です。それから、最後に地方住民です。ボンボン・マルコスさん、前回6年前の選挙でも、副大統領候補として出馬してるんですけど、負けてるんですよね。負けてるんですけど、その後ずーっと6年間、地道に地方住民として活動。台風があればそこに支援し、貧しい人たちに言えばボランティアに駆けつけたりとか、それから今回のテスト、おいえっていうのは、もうフィリピン中各所で開いてそんな地方住民を6年間、地道にずっとやっていて、彼はほとんどマニラにいなかったそうですね。なので、もしかしたら彼はね、マニラに来ていきたいっていうそういうのはもう自分は受けないっていうのを、そういうのを把握して諦めていたのかもしれないです。結果的にこの3つは、ね、彼のこの3つの選挙戦略が非常に優れた戦略であって、彼に大勝利をもたらしました。最後に、これからのフィリピンに一体何が起こるのかということをやったんですけどね、まずね、こんなニュースですよ。JP モルガンっていうね、でっかい証券会社ですから、銀行ですからあるじゃないですか。ね、その JP モルガンが発表します。フェルディナンド・マルコスの息子、マルコス・ジュニアが当選後に、フィリピンの格付けを最下位にした。アジア最下位にしたということなんですよね。はいこんなニュースが発表されて、フィリピンのね、フィリピン株インデックス、フィリピン総合指数が急降下します。ぐわーんって、ものすごい下がりました。ということでね、今、フィリピン株的には絶好のバーゲンセールが始まっています。おそらくね、政権が発足して落ち着く頃まで何ヶ月か続くんじゃないかというように期待をしてるんですけども、今、ものすごくね、フィリピン株が下がってて、会話になってます。僕、今、虎視眈々と今、いつ買おうかっていう感じで、いつ僕がぶち込んだのかということで狙ってますね。フィリピンの経済って基本的に市場がすごくいいので、長期的に見るとじわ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 ーって、ね、上がっているでしょうから、今、安く買うチャンスが来てるって感じです。でね、ボンボン・マルコスさんが選挙キャンペーン中に言ったことっていうのは、生活コストを下げて、皆さんに職を与えましょうっていうことを言ってるんですよ。どうやって与えるのか、どうやって生活コストを下げるのかって一切言ってないでしょ。一切言ってない。生活コストを下げましょう。職を与えましょう。フィリピンを一つにしましょう。どうやってフィリピンを一つにするかは分かりません。どうやって生活コストを下げるかは分かりません。どうやって職を与えるか分かりませんけれども、彼の政策っていうのはそういうものだと思っています。で、結局ね、世間で言われてたりとか、僕も思いますけれども、ね、株価の動きなんかを見てくださるそうですよ。自己株とか遺伝な株っていうのが合わせなんですね。結局どういうふうになるのかが、ちょっとね、経済界とフィリピンに生活している、欧米で世界的に見たりすると、プライバシー自分の意見の、このね、フィリピンの政治の実態っていうのは、本当に健全に継続である。そういうことがないんですね。大統領円固株、それぞれの現状をしている。それからあと2つぐらい、本物の本にしていることがあるんですね。新中ロは、中国とは仲良くしている。チャイナマネーが今後入手してくるでしょうということがやっぱり見えるかなと思います。それから麻薬戦争は続行する。さすがに、裁判なしでぶち殺せっていうのは、そこはさすがに言ってる人の後を継いでやっていくということじゃないけども、麻薬撲滅っていう路線は続行です。というふうには、ボンボン・マルコスさんも言っています。ということでね、ボンボン・マルコスさんの政権が誕生したんですけれども、はい。悪い意味で、変わらないフィリピンが今後も続くというふうになるんじゃないかと僕は思っています。要は、その、JP モルガンというところが、フィリピンの価格を最下位にしたらしい。何がね、ボンボンマルコス続くのかっていうことで、っていうふうに言ってる人たちが多いわけなんですね。
経済が発展しないだろうという。そういう感じで今回のボンボンマックス対象ということについて、見てみました。今日はこんな感じでフィリピン株がめっちゃ下がってるらしいよ。あ、そうなんバイバイ。JP モルガン、乱行最下位にしたこと。サブスクライブ。サブスクライブ。サブスクライブ。このチャンネルでは、ね、自分で選び取る人だったり、ワークライフバランスだったり、より積極的今マニラは日本の企業が地下鉄とか作るよ。海外で就職するなんていうことを手をああいうのできたらめっちゃ良くなると思う。海外での入に関する情報で分かりやすく使うような日本の時何十年先になるか分からんけど、だからね、このチャンネルの新しい情報を見ていく方は、クラぜひライヤー。登録していただいて、ベルもタップしておいていただくと、通知が届きますので、そちらの方もよろしくお願いします。それからツイッターの方でも仕事とか日常生活について発信してますので、そちらの方もよろしくお願いします。じゃあ、今日はこんな感じでマニラからお送りします。アキラ先輩が家族で遊びに行ったらいい。ここらしい。ドローン買ったかい今日はどこですか？いろいろ。飛行機乗ったことある？あ、いろいろや。あんたどこ？いろいろ。マニラや。やっぱりでもフィリピンってなんか思い出すけどさ、なんとも言えない。なんとも言えない心地よい空気感があるよ。3分ぐらい。頑張れ、ヤマト。いろいろはいいのかね。おいしさあれホタテやないホタテか。スカラじゃないかな。ドローン使ってるね。ドローン使ったらやっぱ綺麗な映像が撮れるね。そうですね。プロモーション動画。そう。綺麗っていうかなっていうか。まあその僕らがその二次元的に見ることしかほぼできんけど、
3次元的に見たらこんな風な感じなんだろうなっていう、その自分たちができないことをこの画像によって実現するっていう、なんかこう見てしまう感じですね。できてしまうことはいかんわ。ユニークです。いろいろ綺麗。一甘いの。世界一甘いの。世界だった。果物はフィリピンでも最高でしょ。あ、本当だ。サテミラ、スイーテスマンゴリーとか甘いな。確かに美味しい。これはすごいよ。この大きさはすごい。子供のでかい。ハンバーガー。子供の顔よりでかいハンバーガー。
これ何？もうギマラスアイランドの石ね。ほら。この子だって、このギマラスのピッチから石拾ってきたって。こんなに薄い。やっぱりフィリピン大統領選終わってね、もしかしたら、TikTok の影響もあるかもしれんけど、登録者数の伸びがぐってきてるね。あ、そうですか。みんなやっぱ選挙にも目がいってしまうから言ってる。全然登録してくれなかった。見られもせんし。いろいろなラパスっていう街が、バッチョイラーメンみたいな、食べ物があるんですけど、あれのね、発祥の地だって言って、話聞いてたんですけど、ほら、ニートンズバッチョイっていうのは、バッチョイ発祥の地なんだって、はい、これ。メガバッチョイ。これなんですけど、スーパースペシャル。大きさが違うんです。いただきます。これも最高のバッテリーだって。だからいろいろすっていいから、車で10分から15分ぐらいのラパスっていうちっちゃな町の市場の中で、これがなんか本当のおじさんのバッテリーらしい。これなんかおいしい？本当？どうなってるか。何だこれ？ラーメンと比べると、ちょっと酸っぱいような甘いような、なんとなくラッキーメニューバッテリー。これ何かバッテリー？ちっちゃいもんな。ちっちゃいもんな。こうしてんだから、ボタンカを上げたやつが、はるかになるかちっちゃいもん。ちなみにこれはどっちです？リバー。これはレバーだそうです。だからコンテンツはね、本当そこまでないのがよ。はい。レバーの嫌な感じじゃない。こんなにジョリビーとかさ、36,000回も見られるわけでさ。はい。でもご飯食べるの2アワーとか2時間かかるでしょ。なぜ今出る？コメントもまあ、今日僕返してるから30件ぐらいもう落ちるし。そう、珍しい。新しい。メニューこんな感じ。僕が食べた。すごいよね。すごい。メガボールが130ペソ。子供たちが食べたスーパー。TikTok は拡散力があるから、そこでアクセス集めて、何かの媒体に誘導させるっていうか出てます。あの方出てた？はい。SNS の方ね。そうそう。だからそういう感じやと僕も認識してるやん。TikTok がもう本当触りの部分で、はい、まあ、ジャパニーズチューブチャンネルでは、チャンネル登録、YouTube のチャンネル登録っていうのを最終目標に今のところはゴールとしているって感じで。で、ヨルミツチャンネルの方では、まあ、施術予約とかね、はい、オンラインの栄養指導とかに、栄養指導をバックエンドにしたいけど、っていう感じね。